ハンマードリルならコンクリートや石材などにも穴開けできます。ハンマードリルは同じ打撃機構でもインパクトドライバーと違い、打撃を工具の後ろ側から縦方向に加えて穴開けをする工具です。打撃を加えるのでコンクリートや石材の穴開けにおすすめです。